レイジュクリニックで行っているいびき治療はどういったものですか？はい。いびきの原因となるのどちんこ、正確に言うと口外水と言います。それとその周りの軟口外粘膜を切除して振動するところをなくす手術でレーザーで切るので、ほとんど出血はありません。軟口外形成術という手術になります。